こういう感じかな。わかんない。俺もわかんない。その紐は何のためにあるんだ。絶対これ違うよね。なんか違う気がするよそれ。違う。そのためにあるわかんないね。この紐は今度やろう。オッケー。ダメだ。いい感じ？なんか思ったよりもだいぶ狭いね。ここ調理器具。めっちゃ寒くないこれ。ストーブ置いてこんな中に泊まれる？いいんじゃない？明るい。これをウェーイ。ああ、これはかっこいいね。お、なんかキャンパー感出てきたね。キャンパーだな。名前何にしようかな。名前は男の子っぽいよね。うん、そうかも。知れないね。ブラックなんたらっていうメーカーだった気がするな。ブラオ。ブラオ？白べ。ああ、白いからね。白いから。意外とこう見たらかっこいいくない？うん、いい感じ。腹で折った。火がつく時もあれば消える時もある。消えたら困るよ。刺してくる。ああ、まあこんなもんだろう。いきます。おお、大丈夫これ？私これでもじゃあ肉いっちゃう？いっちゃう？いっちゃいますか。いっちゃういっちゃう。うえ。いや、この肉はこれお前フランス料理だよこれ。いや、ライト動くなって。それ完璧です。ライティング完璧や。完璧。よし、オッケー。オッケー。食おう。よし。俺こっち。いいんですか？うまそう。大将。いただきましょう。大将いただきますよ。
うまいね。肉って感じだね。それもまたオツで。うん。あ、うまっ。うまっ。これうまい。頑張ったね。いや頑張ったねほんと。やべ虫がちょっとこれどうすればいいの。これじゃ見えないしね。見えない。どうする。